どうもロジャスです。今回はカワウソを描いていきたいと思います。いつもはだいたい A4 の見開きだから2ページ分で描いてたんですけど、今回は1ページのもう半分も追加した計3ページで描いてみようかと思います。で、今回からもう少し見やすくできないかなと思いまして、1ページずつの動画でお送りしてみようかなと思っています。それではカワウソの1いってみましょう。さあ、今回も NewTMK ポスター紙を使っていきます。周りに1センチずつの枠を描いていきます。この中に内容を収めます。本にした時にこういう決め事があると全体的に見やすくなるかなと思います。カワウソも調べてみるといろんなことが分かりまして、なるべくそのいろんな情報を取り入れたいなと思ったので、まずは文字の場所を確保しつつ、イラストのスペースも作って書き込んでいこうかなと思います。今これ周りに書いてるのは木枠ですね。今回はね、全体的に、木の枠を書いてみようかなと思います。今までこういうのやったことないので絵代わりするかなと思いまして、でこのカワウソ1の動画ではここのページですね、見開きの半分、左半分のページを書いていきます。カピバラ、カバ、ヌートリア、そういった動物もね、同じようにこう頭が平べったい、水から顔を出した時に一直線上に全部が出るようになっていますね。水に入った状態でも常に、天敵がいないか警戒しているんですね。カワウソは可愛い顔してますけれども、口を開けるとね、歯が結構鋭いんですね。カワウソは文字通り川にいるんですけど、そこにいるザリガニ、あとエビ、カニ、甲殻類バリバリ食べるんですね。あと魚もそのままむしゃむしゃ食べるんで、意外とね、歯が結構強いんですね。今回よく使ったペンはこのペンと先ほどの日本字ペンですね。これね、使えば使うほど馴染んできて気に入っちゃいました。日本製じゃないのでね、売ってるとこ少ないんですけれども、今回は1個ずつ絵を仕上げていきます。下書き、ペン入れ、そして色塗りまで。2つの色を混ぜて作ったら、それを2、3回塗り重ねて陰影をつけていきます。さあ、こちらには全体の骨格を描いていきます。骨格を描くときはこういう丸や棒を背骨とか骨に見立てて全体的なバランスをとって、それをだんだん細かく下書きしていきます。で、下書きはね、私はちゃんとする方だと思うんですけど、後でペンでなぞればいいぐらい、自分がわかる範囲まで書き込んでいます。その方がね、安心感があるし、やっぱり失敗が少なくなりますね。1回目のここのページには基本情報を書き込んでいきます。隣には筋肉だとか、あとはこの1個下に泳いでる様子なんかを書ければなと思います。カワウソっていうのはですね、ラッコと非常に近い仲間です。なんか似てますよね。実はですね、進化系統がもともと同じところから来てんですね。英語でカワウソはリバーオッター、ラッコはシーオッターです。もともとはアライグマとかも同じ系列にいるんですね。それからイタチ科の仲間に進化してって、で川に住み着いたのがカワウソ、海専門になったのがラッコということになります。ラッコは寝るとき海の上なんですけど、流されないように昆布とかね、わかめの海藻を体に巻きつけて、それで寝るっていうのがね、なんか可愛らしい特徴でありますね。こちらにカワウソの筋肉です。カワウソはね、大昔は食べられてたんですね。なんかね、記録によると結構美味しいみたいですよ。昔の書物にですね、イノシシ、鹿、カモシカ、クマ、ウサギ、タヌキ、カワウソは美味しかったと書かれているそうです。歴史的には675年に天武天皇が肉食禁止令っていうのを出すんですね。肉は食べたらあかんって言ってね。それから1200年
間ぐらい続いたらしいんですね、肉食禁止令が。何食べてたのって思いますよね。で1868年に解禁されるんですけど、まあダメと言われてもね、隠れて食べた人はもう数知れずいるみたいなんですけれども、アメリカの禁酒時代にね、隠れてお酒飲んでたみたいな、そんな感じですね。江戸時代のカワウソ料理のレシピなんかもなんか残ってるみたいですよ。今は食べる人はいないと思います。世界でもカワウソって絶滅危惧種なので、そういったことは禁止されていまして、で日本では絶滅してしまっているので、日本の絶滅については次のページの時にちょっと詳しく話してみようかなと思います。こちら絵の具が乾いたら色鉛筆で細かい陰影をつけていきます。これは水彩色鉛筆ですね。水をつけると絵の具になっちゃうやつです。でも水はつけません。こちらはカワウソの足と手を描いていきます。今描いているのはカワウソの右足の足の裏ですね。肉球の部分です。プニプニしててめちゃめちゃ気持ちいいみたいですね。カワウソの特徴として穴があるとね、すぐ手を突っ込むんですよ。癖というか習性ですね。穴の中に魚やエビやカニなどが入ってないかなと餌を探すための習性です。で、動物園でですね、コツメカワウソとかいるところがありまして、そういったところ、お客さんとの間の、アクリルに穴が開いてまして、で、カワウソがこう手を突っ込むので、カワウソの手をね、プニプニ触れるっていう動物園がありますね。今絵の具で色を塗っておりますが、この紙はですね、乳 MK ポスター紙、水彩絵の具にも適していて、でこのつけペンの運びもいいのでこれを選んでいるんですけれども、紙の表面がサラサラしています。で普通の水彩紙ってイメージしていただくとちょっとデコボコしてますよね。でそれに比べるとですね、筆の絵の具をあまり吸い込まないという特徴があるので、塗った時にですね、適度に薄くなってくれるんですね。その調節が結構気に入ってます。一方ザラザラした紙っていうのは筆の絵の具をかなり吸い込んでしまいます。だから色は濃く出るんですけれども伸びがない、そういうねデコボコサラサラの紙の違いにもそれぞれ特徴がございます。さあこちらには、水の中を泳いでいるカワウソを描いていきます。カワウソは体をくねくねくねらせて体全体を使って泳いでいくんですね。カワウソの小さい耳は水の抵抗を減らすためだと言われていて、で鼻や耳をこう水中で閉じることができるそうです。水が入ってこないように。で潜水はですね、約8分間ぐらい潜っていられるそうです。で毛はですね、ここにも書いてある水をとても弾く毛になっておりまして、表面に見える毛の中に、綿毛がですねびっしり、もうすごい密度で生えているそうなんですね。それが保温機能を作っておりまして、でその綿毛の中に、空気が入っています。で水に潜るとその綿毛から空気がポコポコっと抜け出すので、カワウソがねこう水の中を泳ぐとね、体からこう気泡が上に向かって浮いていくので、その光景がまた綺麗でですね、それをちょっと描いてみようかなと思っています。このペン先はだいたい丸ペンと同じぐらいの太さなんですけど、丸ペンは結構柔らかいんですね。だから強弱がすごいつけやすいんですけど、このペンはね結構硬めなので、強弱のつかない安定した細い線が描けています。ここにも書いた手足が短い。イタチ科の動物って結構手足が体に比べて短いんですけども、それは木に登ったりしやすいのと、あと穴に入って餌を探したり穴に逃げ込んだり、そういったことがしやすいっていうのが利点であります。さあ色塗りをする前に、気泡のところマスキングをしています。で、これは全体的に水をつけています。ちょっと紙を濡らしています。で絵の具をポンポンと置いて、その水のところでブワーッとにじむ様子で今回は描いています。水の中なんでね、こういうちょっとにじみの技法で、つけすぎたところは乾いた筆で、絵の具を吸い込んで、あとは際を
水を濡らした筆でにじませたりだとか、そういうことをしています。で、これはカワウソのベースに色をつけてますね。少しですね、水の中なんで、この水色が効いてる部分も作っています。影になるようなところに、水色が少し入るように計算して塗っています。これ右側だけ木の枠が外れていますけれども、そこから水がちょっとはみ出して流れ出ちゃっています。ちょっと遊び心です。基本絵の具を塗り重ねるときは乾いてから色を塗り重ねています。じゃないとね、前の色をね吸い込んでしまったりだとかね、結構ミスが多くなってしまうんですね。だから焦らず乾いてからというふうに塗り重ねています。実際はね結構時間がねかかるんですよね、水彩って。こちらはですね、顔のアップを描いていくんですけども、これ四角い何か枠描きましたよね。これねグリッド模写という手法なんです。これを今まで一回もやったことなかったので、ここでやってみようかなと思って今進めていますけれども、これ参考にですね、ネットで調べた画像を見ながらそれを写真を模写している形になるんですけど、その写真にも同じグリッドを描いています。だから全体としてバランスを見るんじゃなくて、見比べた同じグリッドの中、マスの中を模写していって、それを横とか縦とか重ねていくような形ですね。だから結構、バランスが正確な模写がこれでできるようになるという手法です。これもれっきとした絵を描く、方法の一つとありまして、例えばですね、手元の小さな絵を大きな壁画にするだとか、そういった時にね役立つんですね。元の絵とか写真のグリッド、正方形が一般ですけど、この縦横比を、壁にも同じ縦横比で描けば、その中ずつ模写していけばいいので、アナログで拡大縮小が正確にできるという手法ですね。結構ですね、有名な画家さんとかでも使う手法なんですよ。人物を正確に描くとかね、そういった時にとても使える手法です。なんかずるいんじゃないかみたいなね、そういう感覚を持つ人もいるんですけど、れっきとした手法の一つです。でもこれで養えるのって平面バランスでしかないので、ここで立体感覚は養えないので、あんまりねこればっかりやってるとちょっと、基礎的な立体感覚は身につくのが遅くなっちゃうなと思うので、ケースバイケースで使っていくのは全然ありだと思いますよ。毛並みの向きを確認しながら細かく書き込んで、消しゴムをかけたらですね、もうちょっと濃くした方が強調されるかなという部分は書き足しています。このグリッド模写はですね、私の好きな絵描きさんでドゥルース・トゥルーザンさんっていう方がいるんですけど、スター・ウォーズだとかインディ・ジョーンズだとか、主にスピルバーグ監督の映画のポスターを描いてる人ですね。すごく写実的な絵を描く人なんですけれども、その人がその映画の登場人物だとかの顔を正確に描くときにこういったグリッド模写を使っているのを見たことがあります。グリッドを細かく描けば描くほど、正確にね、模写することができていくようなものになりますね。さあこれは絵の具はですね、あえてザッザッザーと粗く塗っています。これはみ出したところ水つけてちょっと、吸い取って絵の具を取ってますね。でこの辺はですね、ここまで毛を線で細かく描くとですね、粗く塗ってもすごいそれっぽい毛並みに見えてくるんですね。この線を細かく描いて色はザッザッザッと粗く塗りたいっていうのが、私が一番好きなやりたいタッチになります。細かいところは色鉛筆で
毛の影を描き込んで、もう少しふわふわした毛並みの感じをこれ出しています。目の中も塗るときは一色でベタって塗るんじゃなくて、濃いところと薄いところ、そういうところ陰影を出すとなんかこう立体感のある可愛い目になるかと思います。その他は、濃いところをちょっと出していくことでコントラストをつけて、もう少し絵に立体感を出したりだとか見やすくするために、仕上げの作業をしていきます。さあこんな感じで、仕上げしながらですけど、今回の動画はちょっとゆっくりあえて喋って進めてみました。今までの動画ってもうその時間内に情報を詰め込めるだけ詰め込んでやろうというふうにね、やってましたけれども、なんか見てて絵と違う話と、あと画材の紹介のアイコンがポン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 出てきたりだとか、見てて疲れちゃう人いないかなっていうのも、読みやすと相談しましてですね、この形でやってみたんですけれどもね、どうでしょうかね。なんか意見があったらぜひコメント欄にコメントください。でコメントでですね、水彩絵の具を塗るときに気をつけていることは何ですかとか、そういうこともあったので、こうやってちょっと少しゆっくりやった方がもう少し絵描いてる時の話をしながらできるかなと思ったので、今回こういう形をとってみました。あと YouTube の他に、インスタグラムもやってたまに動画作ってアップしてるんですけれども、その他にですね、インスタと連携してスレッズも最近やっています。スレッズの方ではですね、普段の本業の方のイラストレーターの話だとか、昔のデザイン時代のなんか話だとか、あとプライベートの思い出だとか、イラストレーターになりたいっていう方向けになんかアドバイス的になるかなと思ったことを載っけてみたりだとか、そういうことも、紹介してるので、もし興味があったら覗いてみてください。動物以外の絵を描いたりしたらそっちに載っけたりもしています。さあ今回はカワウソの1ページ目でございました。あと2ページ分ございます。カワウソについての全然別の話も紹介していきます。今回もご視聴ありがとうございました。では次回をお楽しみに。ではまた。